こんにちは、皆さん、中山茂樹です。今日はですね、台湾で僕がすごい好きなものを紹介していきたいと思います。皆さん、セブンイレブンってご存知ですよね。台湾にもセブンイレブンがあって、ただそこに並んでいるですね、お弁当とかそういうのの種類は全然日本と違います。そしてその中でも僕が一番に好きなやつを紹介したいと思います。こちらです。じゃじゃん。これなんだろうと思うじゃないですか。これ台湾のコンビニでお弁当とかを買うと、こういう風にですね、袋に入れてくれて、このここで持ったら熱いじゃないですか。やっぱりこうやって持てるようになってます。で、これが実際何なのか開けていきます。よいしょ。熱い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 。じゃじゃん。麻婆豆腐、麻婆豆腐です。の下にご飯があって、麻婆豆腐丼ですね。で、これが台湾で今60元で買えます。60元なので198円ぐらい、だいたい、まあ、200円ですね。200円前後で買えて、これが普通のお店より美味しいんです。で、これ台湾の人だけじゃなくて、日本の友達とかこっちで働いてる駐在員の方も言ってるので、まず間違いないです。これ見かけたら食べてください。台湾の、あと日本のブロガーの人で台湾に住んでる方の前原さんというブログもある、前原さんが書いてるブログもあるんですけど、その人も書いていました。下にリンク貼っておきます。本当に美味しいので、よかったら食べてください。では開けていきたいと思います。熱い。では開けます。うわー、もうこれだけで幸せ。見えますかね。ちょっとこれ今多すぎて、まだこんな感じです、こんな感じです。うわ、じゃあちょっとご飯にかけていきます。ではかけていきたいと思います。これはですね、まあ手でやってもいいですけど、手汚れやすいんで、まあまあ手でやります。熱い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 ので気をつけてくださいね。こういう感じで2段になってて、ここをスライドさせてご飯にかけます。熱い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 。下すごい熱いので、これ動画撮るにはあまり適してないです。じゃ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 ん。よし、出来上がりはこんな感じです。まあ麻婆豆腐をご飯にかけたっていう、それだけのものです。ではいただきたいと思います。いただきます。熱い。これ本当に美味しいですね。台湾でよく麻婆豆腐食べるんですけど、日本の麻婆豆腐と少し違って、もう辛さがすごい強くてですね、僕あんまり好きじゃないんですけど、このセブンイレブンの麻婆豆腐は日本とその台湾のちょうど真ん中ぐらいを取っててですね、そしてこれが200円食べれるので、ちょっとさっきお酒飲んできたんですけど、お酒飲んだ後に本当にグッドです。皆さん、コンビニで何かビールとか買うときはぜひ台湾のこのやつを買ってください。このやつを、この麻婆豆腐を買ってください。いや、本当に美味しいです。うん、なんだろうこれ。皆さん、はい、よかったら買ってみてくださいってことでした。麻婆豆腐のご紹介でした。それではバイバーイ。